んな元気出して。みんな元気出してください。いや悲しいけどね。あ、私は今のところ全然体調は変化はないんですけど、でもコンサートが中止になっちゃって残念ですけど、今はちょっとメンバーのね健康とか命に関わることなので、なんかオンライン話し会の時も参考会見に行くからねとか、コンサート楽しみにお仕事頑張るねとか言ってるみんながすごい、なんかその蘇ってきて、コンサート中止っていうのを知った時に。でも今はちょっと我慢しててください皆さん。私もその分なるべく配信とかもいっぱいしたいと思うし、みんながね悲しまないように何かできることはあるかなって考えます。でも私も今お家から出れないので、なんか配信ぐらいしかできないんですけど、でも配信があるから。いつとも当選してたのに残念。残念。そう、結構ねなんか3公演とも行くねとか。そうでもね、私今週先月と今月めっちゃコンサートとかあったから、まだねファンの人と一緒にさコンサート楽しむ時間はあったんだけど、久しぶりのメンバーとかもいたからね。とりあえず私は今のところ、でも今のところ体調は大丈夫なんですけど、全然ねまだわかんないから、みんなも油断しないで、本当になんかねすぐ感染しちゃうから気をつけてください。みんなもすごい頑張って、もう本当にね頑張った。だってなんか私まあネタバラシはしたくないけど、もしやるかもしれないから、なんか今までリクエストアワーってチーム8の曲とかが多かったけど、曲だけとかだから 1,2 曲とかでも、今回はカップリングの曲は AKB メンバーだけで披露だったからさ、あのいろんな曲に本当出させていただく予定だったの。だからそうすごい楽しみだったし、新チームと現チームのコンサートも、なんか現チームでコンサートもさ超久しぶりだったからさ、私チーム B 大好きだからすっごい楽しみだったの。でもねなくなっちゃって、新チームもなんか新しい、そうレッスン楽しいってなんせ言ってたじゃんチーム4だからね、すごい楽しみだったんですけど、まあしょうがないですね。あとは7日の公演も、まあそう公演もねあれになっちゃったんだけど、そう本当にねなんかねもうやるしかねえと思ってね頑張ってたの。
コンサートも。もう覚える曲あって、私覚えるの遅いし、やばいどうしようと思ってたんだけど、もうこれは覚えるしかないなと思って、本当に頑張ってたんですけど、居残りレッスンとかもして頑張ってたんだけど、悲しい。でも今はまあゆっくり休めるって、逆にポジティブに考えます。私はなんかずっとネガティブにいたら、この先いろいろ人生であるけど耐えられない気がするので、ポジティブに、よしゆっくり休もうって思います。そう、卒業セレモニーもねなくなっちゃうですよね。それは悲しいけど、みんなも今は本当にもうお家に引きこもりましょう。お仕事とか以外、三越のチョコレートなんとかは女性であふれかえっていたので逃げてきた。そっか、あれか、バレンタインだ、もうちょっとで。あれ来週だよね、来週の、あ違う、再来週14だっけバレンタインって。なんか作ろっかな。おしゃれに作ろう。作って自分で食べる配信しよう。今日は節分です。節分、豆まき、恵方巻き食べます。夜写真載せよう。バレンタインデーには七瀬からチョコが届くと信じてる信じてて。でも何らかの形でねやりたいと思ってるので、ひーちゃんとのテクテク散歩明日、あ4日、明日だ。皆さん見てください、見てください。豆まきまだしてない。豆まきで毎年思い出すんだけどさ、いつもねなんか豆まくじゃん、ちゃんとやるんだけど、ジュゲムがさ食べるの、豆まきの豆を好きで。でももうジュゲムいないから自分で食べなきゃ。23個食べます。
23個も食べれないよ。うちの犬もそう。あ、やっぱそう？そうだよね、食べてくれるよねワンちゃんって。あ、コンサートの情報は私からは別に何も言えないので、あのアメブロを待っててください。 AKB の公式ブログを待っててください。それが一番早いと思います。ホクホク西だって。ホクホク、ん？ホクホク、ホクホク星か。ホクホク星？どこどこ？どこですか？ホクホク星って。どうやって決まるの？それ。毎年。ホクホク星。かわいいね。なんかホクホク。お芋みたい。どんな具の絵本が好き？なんだろう、海鮮とか。ワンちゃんいると玉ねぎとチョコレート落とさないように。確かに玉ねぎとチョコはね、ワンちゃんにあげたらいけないから。うちもでもそうだね、あんまりね、ジュゲムはね、なんか人間のもの、お菓子とかは好きだった、おせんべいとか。でもなんか野菜とかそんなに好きじゃなかったな。ホクホクにしむいてアホー巻き食べて元気出すね。アホー巻き？バカにしたな、私のこと。アホ巻き。エホーです。エホー。エホー。恵方巻き明日には安くなるかも。確かに確かにそうかも。でも今日食べることに意味があるんだよ。明日じゃ遅いんだ。恵方巻き。神様がいる方向が恵方。そうなんだ。へえ。毎年食べてるけど健康な年ない。え？私結構健康だよいつも。フードロス解消のため明日余ってたら食べます。でも今日捨てられちゃうかもしれないよ。情報の文化だったのにいつの間にか全国に。あ、そうなんだ。細巻きくらいがちょうどいいのだが。細巻きでもいいんじゃない。ケンタッキーじゃダメかな。いいんじゃない、でも。あ、髪型っていうの？髪型。ごめん、ちょっと私漢字苦手かもしれない。
恵方巻きは買いました。作ってない。見方は今でいう大阪とか京都のこと。左の方ってこと？夜になって急に寒くなってきたぞ。寒いんだぞと。風邪ひかないでください。イノスケをしてたりしますか？はい、ネズコが好きです。イノスケをしてません、ごめんなさい。ナナシは絶好調ですか？絶好調です。次はどんな風習が全国区になるのか。全国、おお、落花生めっちゃ降ってきた。なんだろうね。でも別に千葉の風習ないな。あるのかな、気づいてないだけで。気づいてないだけであるかもしれない。こんばんは。遊郭は見てる？何それ。千葉でピーナッツ食べる日とかないの？ないな、今のところ。今のところっていうか23年間生きててないっていうことはないよね。ないね。鬼滅の新シリーズだって。本当に鬼滅わかんないの。なんか見たんだけどね、7話ぐらいまで。確かね、3話ぐらい、4話ぐらいまで見て、でなんかちょっとやめちゃって、でそしたらなんかいや、その後が楽しいんだよって言われて、頑張って3話見たの、その後。そしたら、あれ、ひょっとして面白い、なんか面白いと思うところが分かってないなと思ってやめました。ついに7話まで行って、頑張って7話まで見たの。いや、アニメ興味ない人に7話まで見るってね、結構ね、結構大変なのよ。いやー、でもね、ここまで流行ってるとなんか逆に自分がすごい惨めになってくるっていうか、なんでハマんないんだろうって思っちゃうんですけど、普通に無限列車見ちゃえばいいと思う。あ、映画のやつね。無限列車見る？見よっかな。いや、でも2時間無限列車見れないかもしれない。あ、オットタクシーは見たよ。オットタクシー、あ、そうだそうだ、おうち時間また増えるから、みんなにさ教えてほしい。面白いアニメとか、アニメはちょっと見れないかも。映画とか、
オットタクシーはね面白い。結構なんだろう、アニメなんだけど、普通のなんか日常みたいな感じで面白いです。あ、浅草キッド見たい、見よう。アマプラのパフュームライブ超おすすめ。コンサートのために仕事休んだ意味を、コロナが、あーそっか、仕事休んできてくれる人もねいるよね。ごめんね。ワイルドスピード、ワイスピ、おすすめのドラマありますか？私が多分一生言い続けると思うんですけど、プロデュース大作戦、あ、違う、プロポーズ大作戦。プロポーズ大作戦っていうのがめっちゃいいです。プロデュースって言っちゃった。いや、これはもうね、本当にこれを超えるドラマ今のところ出会ってない気がする。ハレルヤチャンス、そう、もうね最高。こうなの、もうキュンキュンする。のぶたをプロデュース、あー、のぶたをプロデュースもねいいよね。あとはなんか最近だったらあれ見てた、親バカ青春白書っていうドラマなんだけど、明るい感じのドラマでずっと見れる、飽きない。そう、ムロさん、ムロツヨシさん出てるの面白いよね。グッドラック、グッドラックってなんだっけ、聞いたことあるけど見てなかった。七瀬チョイスはみんなとちょっと違っていいな、だってえ、海猿ね、海猿もすごいいいっていうね。ドラマ見よっかな、夜中とかに一気見。
NHK の恋せぬ2人おすすめ。高校教師誰だ。あ、花壇、花壇も見た。花壇はね、中学生ぐらいの時に見たかも。高校生かな、ちょっと大きくなってから見た。多分リアルタイムだと小学生とかでやってたんだけど見てなくて。めっちゃいいね、なんかかっこいい、キュンキュンする。VR 公演でチェキ当たってびっくりした、感謝ありがとう。そうだ、チェキね、書きました。結局先日の紅の豚見た。見てない。結局見なかった紅の豚。いや、見たいとは思ってるんだよ。見たい気持ちは山々なんですけど見れないんですよね。アニマックな、あ、マニアックアニマックって言っちゃった。マニアックなところで言うと3年 A 組とか日本のワール、あ、3年 A 組は見てたな。でもね、最終回だけ見ない、ずっとね見ないでね終わってる。最終回めっちゃ感動するらしいのに、なぜかね最終回だけね、なんか録画してて見れなくて、リアルタイムでで録画してて、あー見る見る、後で見る後で見るってなって、もう何年も経ってる。めっちゃ感動するらしい最終回、楽しみ。でももうそれまでの話忘れちゃった、忘れちゃった。頑張ってみます。ドラマは何のジャンルが好き？なんだろうな、暗いやつとか刑事物とかよりは明るかったり、なんか学園物はあんま見ないけど明るい感じのが好きです。あとお笑い系とかほっこりするのとか。かな。ドラマ主題歌で覚えてるのある？ドラマ主題歌で覚えてるの？ね、時をかける少女のさ、実写化のドラマってさ、ラブトリップだったよね確か。それが記憶に残ってる。ラブコメ、ラブコメ、あー、まあラブコメか、確かに。もしもイケメンだけの高校があったらっていうドラマあるの？七瀬のうちはまだ用意してなかった、作っといてね。生放送でエンディングのやつ、生放送でエンディング、そうだっけ。ラブトリップの恋は消えずに心が蓋をするものって歌詞、切なくて好き。めっちゃ切ない。ってことはここにまだずっと残ってるってことだもんね。
ナシちゃんゲームとかはします。フォートナイト、昨日も友達と3時間ぐらいフォートナイトしてました。恋愛ドラマ出てほしい。花壇2、花壇2ってやったよね。花壇出ようかな。つくしになろう。モテモテ。最近めちゃくちゃ手が乾燥してます。恵方巻き買ってきたから食らいつきます。だって言ってらっしゃいませ。七瀬は道明寺役でお願いします。そっちそっちですか。コンサート残念ね。本当に悲しいから今は明るい話をしてます。ハンドクリームはね、なんかね、リラちゃんにねタンプレでもらったやつも使ってる。すごいラベンダーの匂いがする。オルガンザカでハンドクリームもらった。いいな。私もらってない、欲しい。ニベアの青缶、あー持ってる、持ってるな。ナシちゃんはネイルしてないよね。めっちゃ似合うと思う。最近ねしてない。今までずっとねジェルネイルしてたんだけど、なんか一回ね爪がちょっとやばい状況になっちゃって、あ、そう舞台中に撮ってたんだ。舞台の時に、そう、それでお休みしてたらいつの間にか爪がすごいことになって、今でも回復してきた。だから伸ばしてる。ちょっとまたやろうかな。やりたい気持ちはねめっちゃあるんだけど。サボンのハンドクリーム、使ったことない。いいんだ。いやサボンは私買ったことないもん。もうめっちゃ好きだけど、もらう一方って感じ。自分で買ったことない。欲しいけどお高いから、お高いから。人からもらったらラッキーって感じで使ってる。ドラマに出てもらうの嬉しいけど、七瀬が恋愛したりしてるのを見るのしんどい。親目線。確かに。ハンドクリームよくもらうから自分で買ったことない。いつもでも七瀬もあんまりこだわりないから、ニベアの買ったりとかしてるかな。ね、ジルスチュアートのねハンドクリームがめっちゃいい匂いだった。昔もらったんだけど友達に。超いい匂い、おすすめです。恋愛ドラマは確かに少し嫉妬しそう。確かに。でもさ恋愛ドラマってさ、なんか俳優さんとかにさ、例えばさ壁ドンされるシーンとかあったらさ、
私鼻血出しちゃうと思う。鼻血出ると思います。そんな壁ドンなんてやられたことないし、気絶しちゃうと思います。なので私は出ません。想像しといてください皆さん。壁叩いて練習してくるわ例えが古くない。え、何今、え、今何、今何、逆に頭ポンポン。あ、確かに頭ポンポン、頭ポンポンは、あ、でもね、ちょっと頭ポンポンはやばいね。顎食い、おー、にやけちゃう。顔が赤くなってきた。ちょっと今想像しちゃった。こんばんは。今セルフあご食いしてる。確かに指でやってたわ。キュじゃあ今度お話し会でさ、ツーショットの時さ、セルフ私がこうやってやるからさ、ファンの人がさこうやってやってさ、あご食いしてるみたいな写真撮りたい。みんな誰か撮って。当ててください。顎食いってリアルでしたことないのですが。確かにリアルにする人いる？逆に。私さ、前ストロボエッジっていうさ映画があるんだけど、それ見ててさ、後ろからなんか腕まくりをされるの。手洗ってて女の子が後ろから腕まくり、めっちゃキュンキュンした覚えがある。中学生ぐらいの時に見たんだけどかっこいいって思って。映画館で見た。私も映画館で見た。あの大画面で見た。めっちゃキュンキュンした。
壁ドンは小学生の時にやったら驚かれた。壁ドンすごいな、壁ドンする人いるんだ。ナナシちゃんは S な人と M な人どっち派？秘密です。こけて壁ドンならある。なんかさ、満員電車とかでさ、なんか私なっちゃったことある。一回女の人だったんだけど、その時ここにいたのは、あのたまにさ急ブレーキとかかけてさ、おっとっとってなるじゃん。その時に壁にドーンってやっちゃった、すいませんってなった時。電車から始まる恋、満員電車から始まる恋どうだろう。その女性うらやましい、かわいい。私に説教されたい。説教しないです、私は。私身長長いからできる。長いって言わないで、高いって言って。長いって言うとなんか身長長い、確かに日本語としては別におかしくないのかな。でも身長長いって言われるとなんか顔が長いみたいで嫌だ。足が長いはいいけど、身長が長いはちょっと。ナナシに洋服のコーディネートしてもらいたい。したい。逆に男の人のファッション全然わかんないけど、こういうのがいいっていうのはあります。でも私の好みになっちゃう。今日いつもとメイク違う？口以外何もしてないけど、ああそうだ、バカさんのやつやったね、やったわ。何せの好みになりたい。私はね、何が好きかな。でもでも綺麗なファッションが好き。綺麗め。1日3回くらい風呂入っとくわ。そういう綺麗じゃなくて、なんか無駄にジャラジャラしてなかったりとか、なんか激しい絵柄とかよりかはシンプルな感じの。でもカーディガンとかセーターとか好き。
いやでもみんな自分の好きなファッションが一番いいよ。そうでもね、センター着るとね、静電気やばいんだよね。わかる。そうなの、静電気やばすぎる。最近カレー食べた。カレーか。食べてないな。食べてないです。乃木坂5期生見た。めっちゃ可愛かった。16歳に見えないあの子。まだ一人しか出てないよね。一人目しか見てないんですけど、超可愛かった。大人っぽい。ザ・美人さんって感じ。ここ数ヶ月7歳のことが気になってて辛いです。助けてください。それは恋です。あ、もともと芸能活動してたんだ。いやそうだよね、出来上がってるもん。今年から好きになりました。嬉しい。恵方巻き食べたい。私も食べたい。お腹空いてきた。今年から好きになりました。ありがとう。容姿もちろんのこと、声が好き。嬉しい。あ、そうだ、バッチコは見てほしい。あの情熱着陸見てください。私があのナレーションもして、とってもとってもあのいい感じになってました。感動します。さっきから好きになりました。そう、好きになってもいい？嬉しい。エレベーター面白かった。そう、エレベーターもね面白かった。今好きになったありがとう。先生可愛かったでしょ。でもダンスの先生超可愛いの。マイカ先生可愛かった。
ショールームフォローしました、嬉しい。明日好きになるかも、おい好きになってください。唇はディオールですか？違います。コロナが流行ってからさらに好きになりました。確かにショールームとか配信系が増えたしね。昨日からフォローしたい、どういうこと？って何ですか？好きっていうのはなんだろうね。好きって辞書でなんて書いてあるんだろう。難しいですね。コンサートでもっとナンシーを好きになる予定だったのに。じゃあ配信でもっと好きにさせちゃいましょう。女優の誰かに似てますね。本当ですか？哲学の話になりそう。心が惹かれること、気に入ること、またその様らしいです。嫌いの反対。本当に？本当にそうやって書いてあるの？面白い辞書って。配信少ないけど、ちょっとレッスンとか忙しかったんですよ。好きの反対は興味がない。嫌いじゃないの？いや少なくないよ、なし多い方だよ。嬉しい、ありがとう、優しいね。みんな愛しちゃんが思う好きとはなんだろう。毎日ふとそれを考えてるとか、ドボンもやってくれて嬉しい。なるべくやります。何歳のことばかり考えてしまうの。カラコンしてないよ。裸眼、裸眼じゃないわ、コンタクト、普通の透明コンタクトしてます。明日参加できないメンバーの分も頑張ってね。あ、コンサートはね中止になりました。あの AKB のブログを見てください、詳しくは。
髪色明るい、本当？確かに配信だとなんか明るく見えるかも。もうそろそろ1時間経つので、キリがいいところで終わりにしたいと思います。お口が可愛いですね。本当ですか？じゃあランキングもっと13位は香港のケーキアットマークのレンジアットマークナトリドンさん、ありがとうございます。12位はホンアンさん、ありがとうございます。11位はアヌ、ちょっと待ってよ、アヌワットモングコールウォングサクルさん、ありがとうございます。10位はフォレスト系男子さん、ありがとうございます。9位は YSA73 とマーク7世のおかげで元気を出した、本当にありがとうさん、ありがとうございます。8位はケナヤとマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。7位はタッチアとマークみんな元気になれ7レンジャーさん、ありがとうございます。6位はショウちゃんとマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。5位はイッサとマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。4位はホリちゃん7世の足ペン顔ペンさん、ありがとうございます。3位はトワタンとマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。2位はパンダとマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。そして1位は鍋公式アットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。みんなありがとう、見てくれて。ゆっくり休んでください。バイバイ、おやすみ。おやすみの時間じゃないけど、まだバイバイ。